どうも力丸です。今日は随行デジタルから出ましたマイクロフォーサーズマウントの 90mmF3.5 のマクロレンズを見ていきたいと思います。早速結論から申し上げますと4倍マクロということで、マクロレンズの中でもとんでもない拡大倍率でして、その分解像性能に若干の甘さがあるようですね。特にそこら辺は4倍の作例を見てみて、一応確認してみたいと思います。あとフルサイズ換算で 180mm ということで、望遠マクロという分野になります。どうしてもですねピント面が浅くなりがちなのでどうしても絞って撮影しなければならない場面が多くなると思いますし、マイクロフォーサーズなので、ISO 感度はノイズが出やすい、つまり絞るし ISO 感度も上げられないとなると、シャッタースピードがどうしても遅くなると思います。そうなると手持ちで撮影できるのかどうか、そこら辺もですね作例を見て、確認してみたいと思います。マクロ撮影はですねマイクロフォーサーズの、元より得意分野ですけれども、最近は高画素のフルサイズ機が増えてきて、正直2倍マクロぐらいであればですね超高画素のフルサイズ機に、超高解像のマクロレンズをつけてデジタルズームをすれば、2倍マクロぐらいまではですねかなり、綺麗に撮れてしまうんですね。実際僕もよくそうしてます。ただ今回はですね4倍なんですね。そのさらに倍になります。これはですねマイクロフォーサーズだからこそできるゲートになりますね。画質によってはマイクロフォーサーズのゲームチェンジャーになるんじゃないかなと期待して見ていこうかと思います。早速作例を見ていこうかと思います。こちらが4倍になります。作例見てみたいと思います。まず4倍、テレコンの 1.4 倍を使った4倍マクロではあるんですけれども、テレコンをかましている割にはですねピント面の解像度はまあそこそこいいのかなと思ってます。ピント面の解像度は割といいんじゃないかなと思いますね。テレコンを使わない4倍マクロであればまだ画質は良くなると思います。おそらく明るいからでしょうけど、シャッタースピードは250分の1ということで、なんとか手持ちでいけるかなという感じですね。最小 F 値はですねこのレンズ F3.5 となってますけれども、1倍以上のマクロ撮影の際には F5 以上で、固定になるようですね。 F5 よりも明るくは設定ができないようになっているようです。マイクロフォーサーズはですね F 値を上げたらどうしても画質が劣化する印象があると思うんですけれども、こちらはですねこの作例でも F11 まで上げてるんですよね。その割にはですね割とどうでしょうか、画質の劣化は最低限なんじゃないかなと思います。まあ自信が、あるのかですね、作例でもですね結構絞ってる、作例が多いですね。他もこれも F11 ですね。でこれも F11 と、なので絞っても画質はそんなに低下しないという見込みなんでしょうか。まあ、参考までにこれが2倍のテレコンをつけた8倍マクロですね。おそらく蝶々の羽の鱗粉というか断面みたいなものを写しているものじゃないかなと思いますけれども、こちらになるとですねさすがに静音プラスのセルフタイマーという書いてありますので、おそらくまあ三脚に固定して撮ってるんじゃないかなと思います。おそらくまあ8倍はね手持ちでの撮影はおそらく無理なんじゃないかなと思いますが、4倍までは手持ちで撮影できるんじゃないかなと思います。いかがでしょうか。結論から言うとですね当倍、1倍から2倍くらいまでならですね、先ほど私が申し上げました通りにフルサイズ等にですね、超高解像の、マクロレンズをつけた方が、いいんじゃないかなと思うんですけれども、3倍4倍っていうのはどうしてもそういった理屈では、叶えることができないんですね。3倍4倍のマクロ撮影をそこそこの画質で、軽いカメラしかも軽いレンズで、手持ちでできるっていうところがかなりまあ利点になるかと思うんですね。マイクロフォーサーズで構成するという意味で、
ましてやですね、三脚とテレコンを使ったら8倍マクロができるっていうのはもう唯一無二だと思いますね。まあ、もちろんマクロ撮影っていうのはニッチな需要ではありますけれども、このレンズを使いたいがためにですね、マイクロフォーサーズを導入するという方も出てくるんじゃないかなと思うぐらい、十分ですね、マクロ性能、特に解像性能においてもですね、必要十分な、成果が得られるんじゃないかなと感じています。もう一回見てみましょうか。これだけ撮れればですね、誰も文句言わないんじゃないかなと思うんですね。 F 値も、F11 まで上げても画質が目立って劣化しているようにも見えませんし、大変魅力的なんじゃないかなと思います。